はい、どうも、調べたことまとめる系 YouTuber サオなんですけれども、今日はサニーゴについてですね、かなりあれですね、かなりリクエストがあったサニーゴなんですけれども、かなり当たり障りのないことしか言えない気がするのでね。はい、まあそんな感じ。恐ろしい。これ面白いよな。で、あのサニーゴなんですけど、まず、今ちょっと面白いムンナみたいな、意思変人は前回の動画に帰りなさい。前回の動画に帰って。で、まずは通常のサニーゴの方について喋っていくんですけど、前作のアローラではですね、絶滅危惧種ということでね、今回ゴーストになったのと、意思変人が邪魔ですね。なんで絶滅危惧種だったのかっていうと、まあ、ドヒドイデとヒドイデに、むさぼり食われていたというね。このサニーゴ、死んだ後なので、死んだというかね、ゴースト化した後なので、いつもの、触手部分がないと思うんですけど、枝ですね。サンゴの枝の部分がないと思うんですけど、あそこをひどいでどひどいでね、食われまくったというね、いう話がありまして、アローラでは、絶滅危惧種。アローラ段階では、絶滅危惧種になっておりました。で、そのため、エーテル財団がね、保護してました。サニーゴでね、サニーゴもなんですけど、現実のサンゴもそうなんですけど、やっぱ汚れた海では、住むことができませんと。あとは温暖化の影響とかも非常に受けますので、基本的に枝から栄養を取ってるんですけど、サンゴって。そのサンゴの枝から栄養を取るっていうその作用が、温暖化だとうまく、機能しなくなるんですね。ちょっと言い方は変だと思うんですけど、ここ解説してると長くなっちゃうんで、温暖化でうまく栄養が取れなくなって、サンゴの本来の色、白に変わってってしまうみたいな感じなんですね。これ本来の色ではあると思います。はい。で、サニーゴなんですけれども、シールドの方の、説明ですね、サンゴポケモンタイプゴースト、高さ 0.6、重さ 0.5、ガラルの姿ということで、急な環境の変化で死んだ太古のサニーゴ、枝で人の生気を吸うと、いうことでね、非常に物騒なことが書かれておりますが、これが本来の姿ですね。さっきキャンプで見てた姿ではなく、ムクロのようなものになってまして、顔の部分と、足の部分が。で、足の部分の方が硬いから、より、太古のサンゴなのに、形が残ってて、その、色がね、違う方ね。なんて言ったらいいのかわかんないけど、より白い方がムクロとして残ってる。骸骨みたいな感じです。で、そこの穴からゴースト部分で、枝が出てるよ、みたいな。だから、この内部に枝があるんですよね。内部にゴーストの、内部に、なんだろうな、魂みたいなものが入ってるってイメージです。これは、進化後になるとわかるんで、後ほど見ていきましょう。で、ちょっと面白いところは、イギリスにサンゴっていないんですよね。あんま引っかかんない。昔の化石とか出てくるんだけど、基本的にこのガラル地方のモチーフであるイギリスにはサンゴは、多分存在しないっていうのも変だな。あんまりいない、ものになってるんで、なんでガラルに出たんかなみたいなとこもあります。伝えたいメッセージがあったんですかねっていう。で、サニーゴね、こういう風に、図鑑通りなら死んでしまってますよ、というところなんだけど、じゃあ天敵あいつだよねって思って、あいつを見に行きましょう。ひどいででいいですね。で、ヒドイデの図鑑説明なんですけど、アローラ地方のヒドイデと違い、ガラルのヒドイデはサニーゴの枝の美味しさに気づいていないということで。なんとですね、このヒドイデ、人手なしポケモン。このポケモンが、サニーゴを絶滅させたわけではないと。いうわけでございます。こっちの図鑑説明はなんか正しい気がしますね。サニーゴのあの太古のなんたらかんたら気はちょっとわかんないんですけど、この図鑑についてはかなりなんか具体的ですよね。では、サニーゴの方をね、進化させていきます。すっげえ上がっちゃったよ。すまんな、サニーゴ。物騒な技。原初の力ね。物騒な技。ということで、こちらが、サニーゴ、ガラルサニーゴなんですけど、新しく進化を、もらいまして、サニーゴーンと、いうことになってます。サニーゴーン。やってしまった。なんか見えない、カービィに見える。はい、サンゴポケモンゴースト、高さ 1.0、重さ 0.4kg ですね。
でこのポケモンに触れると石のように動けなくなるぞっていうのもちょっとポイントかな。あとゴーンっていう名前だね。はい、見ていきましょう。でちょっとなんか今回ねかなり編集雑だと思うんだけど、サニーゴで、サニーゴのね重さですね。サニーゴが 0.5kg に対し、サニーゴーンが 0.4kg ということでね、体のね、部分がもう退化していって、もう骸骨の部分がなくなっちゃったってことなんですよね。重さが、減っているので、もうほとんど魂になってしまったっていう話です。はい。なんか可愛いですよね。普通に可愛い。動けんの？君。無理？あ、歩けるんだ。一応。ほとんど透けて、あー石変人ダメよ、ほんとこの子死んじゃってるんだから。はい。で先ほど話した通り、この足の部分がね非常に硬く作られているので、まあそのまま劣化せずに足の部分は残ったんだけど、まあ、上の部分がもう魂になってしまって中が出てきたよっていうのが、そちらがサニーゴの姿になっております。石変人に蹴りすぎじゃないかな、さっきからね。てかもう体がなくなっちゃってますよね、これね。笑えるのかわかんないですけど、体なくなってしまってるんで、まあまあそこがちょっと炎上の原因とかになったと思うんですけど、まあほとんど、残骸から抜け出した姿になってしまったよっていうのがサニーゴーンでございます。で、これピクシブさん参考にさせてもらったんですけど、サニーゴーンっていう名前ですね。サニーゴに、ゴーン、行ってしまったとか、亡くなってしまったっていう英語の意味をかけてるのかなって、単純にかけてるのかなって思ってたんですけど、図鑑説明からね、石に変えてしまうみたいな、怨念で石に変えてしまうみたいなところで、ゴルゴーンっていうね、まあ、メデューサを想像してもらえればわかると思うんですけど、なんかね、3個の部分もメデューサみたいになってるんですよね。なんで、そのゴルゴーンとかけて、行ってしまったとかけて、サニーゴとかけて、サンコとかけて、サニゴーンというね、結構綺麗な名前になってます。はい。では、サニーゴとサニーゴーンのお話をしてきたんだけど、お前忍者か？で、実際、サンゴの、死滅とか、あと絶滅について、現実の世界ではどういう風になっているかっていうところを喋っていくんですけど、まず、世界、あ、これ僕が考えたわけじゃないですよ。世界でサンゴ礁の保全の取り組みに注目が集まっていると。まあ、エーテル財団がやったように、実際の世界でも、注目が集まってます。で、国際自然保護、連合、IUCN などの調査によると、世界のサンゴの3分の1の種が、絶滅の危機に、迫っているということでございます。で、まあ、白化現象、白くなる化で白化現象なのかな、現象には、地球の、気候変動や、海の汚染が影響していますよということで、で、海水温の上昇や海水の汚染などのストレスを受けると、サンゴの体内の、なんとか中毛が大幅に減少するというわけで、まあ、そういった影響で栄養が行き届かなくなってサンゴは白くなっていってしまうんですよね。というわけで、まあ、最近の話ですね。最近になって、まあ、温暖化について注目されて、うん、サンゴが死んでいくよみたいな話になってます。はい。サニーゴの生息地域なんだけど、バーって見渡しても、まあ、陸地にしかいないんですよね。なんで海が干上がったと考えるのかどうなのかみたいな。サニーゴがねこの辺でね歩いてるんだけど、今日の天気的にいないかもしれないですね。うん。砂漠あったりとか、あと水辺みたいなものあるんですけど、どうでしょうね、これ海だったんでしょうねってとこなんだけど、うん、浅瀬だと考えると、こっちが多分ワイルドエリアね、砂漠になってるんだけど、多分海だったんじゃないかなって思ってて、化石とか出ますよね。魚の化石とかが、シールドだと出ると思うんですけど、まあ、ここが海だったと考えれば、干上がってこの浅瀬の部分にサニーゴが出るようになった、うん、死んだサニーゴが絶滅してしまったサニーゴになんか魂が宿ったって考えると、まあ、サニーゴがここにね、出てくるのは変じゃないんですよね。まあ、なんで説1は、まあ、単純に現在のなんか恐竜みたいな、
イメージで、まあ、隕石かなんか分かんないですけど、そこについては、まあ、単純に、気温が変動して、まあ、太古のサニーゴが、亡くなってしまって、それに魂が宿って現世で生き返った姿いうのが説1になります。人間が起こしているかもしれない、地球温暖化や、海水の汚染などのせいで死んでしまったサニーゴが、蘇りましたと。で、人の生気を吸うっていうところも、人に恨みを持っている個体、まあ、自分たちを滅ぼした、個体が、人に恨みを持っているから、石ころで蹴った時も人間だったら呪うしみたいな風に考えることができるっていうのが説2ですね。まあ、どちらでサニーゴが絶滅したのかはちょっとわからないんですけど、この地方では。まあ、ただまあ死んでしまってるといえどね、あのシステム上カレーも食うし卵も産みますね。で、余談なんですけど、サニーゴがここにいるのはもともと、お、痛くない？いたいましたね。まあ、サニーゴはもともと生前の海だった場所に生息するというね、まあなんか公式の設定があるんですよ。これサニーゴです、設定があるんですけど、まあ、なんで、まあ、ここが海だった可能性っていうのは非常に高いかなというところで、あとドラメシアもね、ドラメシアが生息する場所もね、もともと海だったんですよね。まあ、今度ドラメシアの動画撮る時にがあれば、ドラメシアもドラメシアって名前じゃない、ドラメシア、うん、についても話していこうかなと思うんですけど、まあ、彼らも、生前のね、海の近くに現れることがあるらしいです。というわけで、今回はゴーストポケモン、突如現れたゴーストポケモンサニーゴーについてただただ解説してみました。楽しめました。チャンネル登録、高評価よろしくお願いします。